っしゃ、ストーリーテラー、前回の続きからやっていこうか。前回は、死後の世界。死後の世界をクリアしたのかな？そうだね。はいはいはい。あ、待って、全然違うとこ来た。そうだね。王冠全部。はい。死後の世界ということで、第4章、ワインセラーからやっていきたいと思います。服毒。毒を煽り自殺するレノーラ、大丈夫これ？え、いきなり重いな。毒を煽り自殺するレノーラ、誰かと結婚したんかな、レノーラは。じゃあ、なんで急に、でも間違った。レノーラ、あ、違う、どういうことだろう。毒を煽りレノーラ、違うな。レノーラエドガー、なんだろう。そっか、ここでレノーラが違うか。なんだこれ、どういうこと。違うね。なんだ、あ、そういうことかな。あ、こういうことか。で、こうか。なるほどなるほど。まあちょっと嫌だね。なんか、なんでこんなストーリーなの。シンプルになんで悲劇、悲劇、嫌なタイトル。二つの特使、何これ。復活があるな。エドガーとレノーラは結婚しましたが、エドガーが亡くなり、レノーラは悲しみ、また毒かいこれ。二つの独身だからね。で、復活エドガー？でも、レノーラはもういないからの、エドガーが、最悪やん。なんちゅう、あ、追加条件、同一人物が二度死ぬ。同一人物が二度死ぬ。なるほど。レノーラだ。ただ、いや待てよ。ここで、レノーラ死ぬ。あ、違うか。いいのか、ここはレノーラでいいのか。あ、違う違う違う。復活レノーラで、エドガーレノーラ、またここレノーラ。うわー、なにこれ、刺激すぎるでしょ、ちょっと。なんかやだわ、病んできそうだね、なんかね。毒殺イゾベルの再婚、イゾベルが再婚するのね。イゾベル、喧嘩、喧嘩ってのがあるね。再婚、再婚、ワインって何。あ、毒入れんのか、そういうこと。あ、でも、あ、企んでんな。あー、わかった。じゃあ、喧嘩するんだね。イゾベルとエドガーが喧嘩します。で、イゾベルは企む。うわ。ねえ。
けどが、うわぁ特撮だ。ちょっと。十ストーリーだ、これ。おーやめてくれ、ちょっと。悲しいって。嫉妬。イゾビルによる特撮。まただ。あ、イゾベルか。イゾベルによる特撮。あ、でも喧嘩ねえな。あれ？なんだ？ん？どういうことだ？これ、イゾベルが殺す理由がないよな。あ、毒もんなかった。違うか、ここでエドワーとレノーラが結構するの違うか、あ、違うわ、分かった、レノーラ結婚して、あ、違う違う、違う、レノーラでエドワーがそれに嫉妬したんでしょ、イゾベルが、おそらく、だからが特撮を計画、ワインで、まあ、レノーラか、あ、違う、なんだ、あー、そういうことか、ここで嫉妬が生まれるわけか、で、イゾベルだ、はいはい、来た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 、なるほどなるほど、振られて、はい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 。なるほどね。最終的に全員死ぬ。なんでそんなストーリー作らせんの？おい。やめてくれ。全員死ぬ？じゃあこれもうさ、全員飲むってことでしょ？あ、違うか。ん？最終的に全員死ぬ？全員死ぬ？どうやって？違うな。間違った。全員死ぬ。あ、なんだ。あ？あ、追加条件、これ OK？ 全員死んだよね、これ。OK だ。あ、OK っぽい。なんだこれ。あ、そっか。エドガーが死んだから、みんな悲しくて自殺しちゃったってこと？なんそれ。怖っ。めちゃくちゃ怖いな、これ。やめてくれ。うーわ。第5章、で、ほんで1、呪い。何だこれ。解かれる呪い。あー別にあれだね、怖い呪いではないな、これ。白雪姫と、あれだね。はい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 、はい。ほんで、キッスだね。うん。王子様のキッスで。あ、違うな、待てよ。おばあさん、おばあさんキス待ってる。おばあさんがキス待っとんだよ。白雪姫、王子。はいはいはい。で、ここで、呪いを解くと。こういうのよ、こういうのよ。こういう素敵な話くれ。いいね。詐欺。チビリンの呪いを解く王子。チビリン？チビリンだ。チビリンの呪いを解く王子。チビリンにキスをするんか、そしたら。チビリン？チビリンだ。ほんで、王子とチビリンが出会う。え？違う？チビリンの呪いを解く。これキスなんか。え？これキスで呪い解けんの？これ。嫌がって、嫌がってんじゃねえか。嫌がってんの。ああ、わかった。王子じゃないんだ。
白雪姫か。あれでもなんか嫌がってない。つべりめっちゃ嫌がられてんじゃん。え、どういうことこれ。え、嫌がってる。なんだこれ。これどういうこと？待って待って、わかんない。チビリの呪い解く、あ、解く王子だもんね。そうだよね。間違えた間違えた。王子だもん、だって。え？あー、そういうことか。はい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 。ここに王子、チビリン、こうか。え？あれ違う。あれ？出来上がってない？これ違うの？キラーンってなんないね。あ、そっか、呪いと、これ呪い解けてないじゃん。そっか。呪い解かなあかんのか。そっかそっか。あーってことだ。え、わかんない、これどういうことだ。ただカエル同士キスして終わった。え、戻った。だろうな。いやー、分かりそうで分からんな、これ。あ、ここが間違ってんのかじゃあ。もうすでに。あー、こんなことできたんだ。え、すげえ。ZL 何だったのか、ちょっとこれか。こういうことか。あー、まあ、それはいいとしてないの、俺。全然分かんないんだけど。一個ずつやっていこう。チビリンでしょ。チビリンが、帰るね。チビリンって何？なんでこのおじいさんがチビリンなんよ、名前が。なんで？まあいいんだけどさ。カエルばっかりよ、これ。いいよ、これ。え？カエルどうですキスして終わりっていいんじゃないのこれ。ハッピーエンドでしょ、これもこれで。え、愛の形は様々だぞ。言うてる場合かよ。白雪姫が変えられる。いや、でも変えたとこで。ああ、こうだ。はいはい、できたできたできた。これみんな分かった、これ。うん。こういうことだわ。だから、チビリンが変えられて、白雪姫も変えられます。うん、で、王子様が、あ、白雪姫、カエルに変えられたと。うん、キスしましょうって、キスしたらチビリンだった。こっちのカエルだったっていうね。チビリンガエルの方にキスしちゃったってことだ。いやー、面白い。これ結構でも難しかった。ああ、解けたら面白かった。詐欺、そういうことか。ちゃんとタイトルもね、うん、伏線になってんだ、こうやって。面白いじゃん、目の敵。美しさを鏡に認められる魔女。うん、この辺なんか知ってる話だね。うん、美しさを鏡に認められる魔女。鏡よ、鏡よってやつでしょ。うん、森で、白雪姫と魔女、鏡に映って、あ、
なんか怖い怖い怖い、まあ、大釜ってのあるじゃん、これ。あー、怖っ。白雪姫にいられたんじゃないこれ。違う？あ、まだか。これ煮込んでんのかと思った、白雪姫のこと。そういうわけじゃない。あー、わかった。わかんねえな。あー、違う。待ってね。こうか。はいはいはい、こうだ。なんでだ。あー、ここで。はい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 。あ、違う違う違う。で、こうか。はいはいはい、なるほどね。おばあさんが、おばあさんになって、カエルにして、美しくなって、こう、なんか、あれか、大釜で、美しくなる薬作ってか、若返る薬だかは知らんけど、で鏡に聞いたと。なるほどね。鏡が怖え。鏡の顔が怖えんよ。平等、善意の美しさを認める鏡、素敵。こういうの、こういうのガキ。モモリン、オコリンって名前名前どうなっとんのよ。なんだモモリン、怒りんて。どうなんだこれ。おいおい、なんだこれ。カエル、シンプルカエルになった。次、あ、間違った。ここもここも鏡で、なんでこれ今はモモリンがモモリンが今美しさを認められてるのね。ああ、ってことこうか。え、うーん、怒り帰る。いや、でも認められてないな、まだ。どういうことだ。モモリン変わんないな。モモリンが美しいと、うん、どういうことだ。え、なんでモモリン圧倒的美しいんだな。え、ウコリンとカエル頑張れ。あー、待って、これさ、うわ、やっぱり突き落としたってことはよ、こういうことだな。うわー、だろうと思ったよ、俺。突き落としてーの、これで今オコリン、あ、オコリンが1、オコリンが今一番美しいってなってカエルじゃないの。ああ、え？崖？え？これカエル落とすんかな？あ、落とさない。あ、モモリンだ。バケて出た。あ、そっか。それでカエル残るからカエルが美しくなるのか。面白。なるほどね。いやいやいや。面白いけど、笑っていいのか。はい、ということで、じゃあ今回はここまでしようか。2章ずつ進んでいくことにしようかな、じゃあ。今日が4と5をクリアしたと。と、うん、いうことで、じゃあ、次回はこの邸宅、第6章邸宅、殺人武器指紋武術やっていきたいと、からやっていきたいと思います。ちょっともう、題名が怖い。でも面白いね、このゲーム。解けたらめっちゃスッキリする。うん、はい、ということで、また次回のストーリーテラーでお会いいたしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。
いやちょっと僕もね、小説書いてみようかなって思います、これから。はい、嘘です。